ああ、なかなかうまく書けへんな。うわ、足の上に足があるように書いてしまった。これもうタコやん。これで出すか。優秀な成績を収めたのでこれを称します。今日はこのすくみずを着ていきたいと思います。あれ、ワンピースの新刊どこ行った？まあいいか、飯食べよ。え、ジェル君ごめん、これ持ってて。俺もお願い。ジェ、頼むわ。これはいける。まだ大丈夫？兄ちゃんオセロやろ。ええよ、じゃあ俺白ね。はい、完全勝利。うわーん、やべ、提出期限過ぎてる。受け取ってくれるかな先生。先生、遅れてすみません。まあでも受け取ってくださいよ。そんな態度なら言いません。ん？あれ？進まへん。え？下り？ちょっと班長、もうみんな集まってますよ。通学路先導してください。あー、ごめんごめん、今行く。ジェルさんどうぞ。あ、はーい。うわっ、うわっ。ジェル何書いてんの？ドラモンクエスト。え？ドラえもんのパロディ漫画でラスボスがジャイアンやねん。あれ？俺のイヤホンのイヤーピースなくなったんやけど、どこや？あ、ここにあるやん。リヌ、俺の血液型知ってる？ AB 型でしょ。僕は O 型。じゃあ俺の星座は？ベンザ。あ、やんのか。ふぅ、疲れた。帰るか。ん？シャワーまだ誰か浴びてるな。誰？俺はダメだ。この声は、ジェル君？次の方どうぞ。次はどんな子かな。はじめまして、ひよりです。バイオレットエヴァーガーデンみたいな子来た。楽しみだね。そうだね。今日も牛乳飲もうっと。この牛乳の味どっかで。うわー、このうちお菓子の家みたいで美味しそう。全然美味しくない。思い出した、小2の時の遠足でかじったログハウスの味や。やった、マリオですね。クリアした。でも今回はオスのデイジーの出番はなしか。寂しいな。ん？何何？あの場所に行くとピーチの水着姿見えますよって。マジで？あ、本当だ。おー、推し編しようかな。さあ、なんとですね、今年の夏は渋谷、原宿、池袋でストップリトラックが走っちゃいます。そしてなんと街中では渋谷センター街、原宿竹下通り、池崎サンシャインにて BGM が流れます。腹減ったな。今日の弁当なんだろう。おー、たこ焼き。ええやん、おかんのたこ焼きめっちゃうまいからな。下は白米。うわー、ジェル君どうしたの？出ておいでよ。いやいや、でん。ユニマキタン、せっかくだし、あそこで撮ろうか。ちょっと写真お願い。オッケー。あー、でも子供おるな。せっかくだから子供がどっか行ってからにしようか。いやいや、任しとけ。俺がうまいこと撮ったる。ほんまに？ほな、行くで。3、2、1。どう？いい感じに撮れた？こんな感じ。いや、うまいけど、股の下に映ってるやん。ええやん、顔ちょうど見えへんし。ごめん、もう一回撮ってくれへん？今度は子供がどっか行くまで待つわ。あ、これもう無理や。
ついに俺ん家にもルンバが来た。なになに？名前設定？名前とかつけるんや。ルンちゃんでいっか。おー、賢いなぁ。で、あ、ごめんごめん。そのグミの袋まだ入ってるわ。よいしょっと。ピー、デコボコの道を見つけました。え、かわいい。あと2機買う。次はどんな人かな？次の方どうぞ。キャー、チューブくん、こんにちは。私的な一発ギャグやってください。透明な壁があるパントマイムします。ポンポン。ここに透明な壁がってほんまにあるやんけ。あはは。あ、チュロスだ。ちょっと買ってくるか。ジェル君もいる？俺は大丈夫。そっか。いや、結構並んだ。疲れた。お、うまそう。一口ちょうだい。はあ？さっき大丈夫って言ったじゃん。うるせえ画面不細工。誰があげるか。は？お前やんのか。こんな綺麗な二重しやがって。鼻も高くて顔整ったんな。やんのか。じゃあ俺の枠はリトルナイトメア2をやっていきます。あれ、なんか足から人が落ち、ちょっと待って、うわ。いやでもここで人生に希望はありますよとか言うのって結構無責任なことやと思うねんな。あの決断をするっていうことはその人にとって死ぬことより生きてることの方が辛いってことやから、そういう人には全部受け入れて話を聞いてあげるのが大事なのかなと俺は思うねんな。兄ちゃんと姉ちゃん学校行かなくなっちゃったし、お母さんも最近元気ないな。よし、僕だけは元気に学校に行って元気な姿を見せよう。僕がバカみたいなことやってればきっとみんなもまた元気になるさ。いろいろあったけど、俺のやることで活動を通して家族や周りの人間の枠を超えて喜んでくれるみんなに出会えて、たくさんの人に笑顔を届けられることができて本当に嬉しい。さてさて、今日もみんなを笑かせに行きますか。どうも、ストップリオレンジ担当、最強エンターテイナー、ジェルでーす。本日の動画はいかがでしたか？もしよろしければチャンネル登録お願いします。それではまた次の動画で。